こんにちは、デリッシュキッチンです。サクサクアップルパイを作ります。リンゴ1個は4等分に切り、芯を取って皮を剥きます。1センチ角程度の大きさに切りましょう。フライパンに無塩バター 20g を入れて中火で熱して溶かし、リンゴを加えてしんなりするまで炒めます。片栗粉大さじ1を加えて全体になじませましょう。水 150cc、 蜂蜜大さじ2、レモン汁小さじ1を加え、しっかりとろみがつくまで混ぜながら煮詰めましょう。しっかり冷まして4等分にします。春巻きの皮4枚のうち1枚を広げ、4等分にしたフィリングをのせて包みます。水溶き薄力粉を巻き終わりに塗って止めましょう。同様にして合計4個作ります。卵1個分の溶き卵、パン粉1カップの順にまぶして衣をつけます。サラダ油を鍋の底から3センチ程度まで入れ、160度に熱して包んだものを入れます。上下を返しながら揚げて薄いきつね色になったら完成です。以上、デリッシュキッチンでした。